4本どんな音こんな音3本どんな音こんな音2本どんな音こんな音1本どんな音こんな音滑り台登って降りたら消えちゃった。見れた？もう一回だけね。いきますよ。滑り台登って降りたら消えちゃった。もう一ついきます。はい。今日は日曜日。お天気もいいので、どういう意味でしょうか。今日は土曜日。お天気もいいので、雨もやって、お天気もいいので、お父さんが言いました。みんな、公園に行って遊ぼう。お母さんが言いました。あ、私も連れてって一緒に行く。お兄さんが言いました。僕も一緒に行く。お姉さんが言いました。私も一緒に行くわ。赤ちゃんが言いました。にゃんにゃんにゃん、みゃー。みんなでお散歩をして、公園でブランコに乗ったり、滑り台をして楽しく過ごしました。そしてお家に帰りました。そして夜ご飯をみんなで一緒に食べました。あ、もう9時。こんな遅く時間になっちゃった。もう寝なきゃ。お父さんがおやすみなさい。お母さんもおやすみなさい。お兄さんもおやすみなさい。お姉さんもおやすみなさい。赤ちゃんもにゃん